どうも三宅さん、メールありがとうございます。まあ2日前ぐらいにもらっていたメールなんですけど、仕事辞めますということで、おめでとうございます。仕事辞められたということで、まさかの退職決意。今日からもう会社に行かず、まずカメラ転売を自分のできるところ完璧にやります、 YouTube 配信も開始しますみたいな感じでメールいただきましたけど、てか三宅さんカメラやってるんですね。いやもういやいいんじゃないですか。まあカメラやってんだったらやめた方がいいと思いますよ。だってカメラ転売稼げるじゃないですか。うん、頑張りましょうということで、いい決断だと思います。なんかその今から何やっていいか分かりませんとかね、今からそのどういうふうにやっていけばいいのか、稼げませんとか、そういう人が、まあ会社辞めるんだったらちょっとあれかもしれないですけど、もうカメラやってんだから稼げるじゃないですか、それやればいっぱい。うん、頑張りましょう。あとはそのカメラ転売のコンテンツを、売っていけば売れますんで、カメラ転売どうやって稼ぐのかみたいな、まあでもいい決断だったと思いますよ僕は。まあいい決断かどうかは今後三宅さんの行動次第だと思うんですけど、少なくとも、会社で働いてるよりかは時間できるので、やりたいこともいっぱい、やらないといけないことが、やりたいことというかやらないといけないことが増えると思います。だってやらないと飯食っていけないんで、やらないといけないことが増えるっていうのはいいと思いますよ。時間がない中、やらないとやらないとやらないとみたいな、じゃなくて時間がある、やらないと、時間があるし、やらないと飯食っていけないし、やるじゃないですか、いいと思います。はい、まあ、この前もなんか森くんとその心塾の、収録のやつの音声も見てくれたと思いますけど、聞いてくれたと思いますけど、まあ、そこのね、三宅さんは多分ね、そこのマインドブロックというか、そこが外れればいけると思うんで、頑張っていきましょう。はい、では、ライブ毎日僕も頑張ってるんで、お互い頑張りましょう。では。